今回はジャガイモのきんぴら炒めの作り方を紹介します。甘辛い味付けとジャガイモのサクサクした食感が楽しめる一品です。ご飯にはもちろん、おつまみとしてもおすすめです。それでは作っていきましょう。小さいジャガイモを3個細切りにします。人参も細切りにします。生姜と唐辛子も細切りにします。じゃがいもは水洗いしてでんぷんを抜いておきます。大さじ1の油を入れ、生姜と唐辛子を炒めます。人参を入れ炒めます。しっかり水切りしたじゃがいもも炒めていきます。じゃがいもはしっかり炒めることでサクサクした食感になります。全体に油が行き渡り馴染んできたら調味します。酒と醤油を鍋肌から香りが出るように入れます。醤油の香ばしさを出すように炒めます。スープまたは水を 30cc 入れます。砂糖大さじ2分の1入れ、味の素を少量入れます。水分がなくなるまで煮詰めるように炒めます。仕上げにごま油を入れます。最後に全体にごま油が絡むように炒めます。今回はじゃがいものきんぴらを紹介しました。じゃがいもは常備野菜として家庭にあることも多く、ごぼうよりも作りやすいと思います。味付けが面倒でしたらめんつゆで作るのも簡単でいいでしょう。おかずがもう一品欲しい時などにおすすめです。ごまを振りかけて完成です。このチャンネルでは本格的な料理や簡単なまかない料理などを紹介しています。よかったら高評価とチャンネル登録をお願いします。